はい、皆さんこんにちは、ヨッシーです。それでは学校だった怖い話、シャープ9始めていきたいと思います。はい、前回のね、シャープ8では2週目、風間望ですね、第1話の風間望をやった感じ、プレイした感じですね。いやね、今回のね、風間の話もしょうもなかったね。いや、いい意味でね、いい意味でしょうもなかったですよ。はい、っていうね、ストーリーでしたけれども、はい、では今回ね、第2話をやっていくんですけれども、第2話はね、ちゃんと怖い話に、ね、なるといいなというね、感じですけれども、はい、じゃあ誰をやっていくのか、残ってるのは新藤誠、新井昌司、細田智春、岩下明美、福沢玲子、はい、こちらの5名なんですが、今回やるのはこちらですね。はい、細田智春、はい、やっていきましょう。もう細田の話はね、毎回細田はトイレの話しかしないから、トイレマスターですよ。トイレマスター細田。はい、というわけで、トイレマスター細田の話、2話目やっていきたいと思います。はい、というわけで、じゃあゲームスタート。こんにちは、2年 C 組の細田智春です。皆さん、ここに集まるくらいだから、よほど怖い話を知っているんでしょうね。ヨッシーくんだっけ？君も怖い話は好きなのかな？実は僕はあまり好きじゃないんだよ。だから怖い話もあまり知らない。本当を言うとあまり来たくなかったんだな。でも日野先輩にどうしてもって誘われてね。日野先輩が僕を誘ったのには理由があるんだよ。僕は怖い話はあまり知らないし、そういうのはどちらかといえば苦手な方なんだ。でもね、怖い体験は多いんだよ。霊を見てしまう体質っていうのかな。それとも霊に好かれてしまう何かを持っているのかもしれない。とにかく嫌というほど見てしまうんだ。霊魂はどこにでもいるという話を聞いたことがあるかい？実はその通りなんだ。本当にどんなところにでもいるもんなんだよな。その辺をふわふわと漂っていたりするんだよ。君の周りにもだってたくさんいるんだよ。ただ見えないだけなのさ。時々意味もなくゾクッと感じることがあるだろう。あれはその霊が君の体の中の偶然通り抜けて同調してしまった時に感じるものなのさ。ほとんどの場合は害がないけれどね。だから辺りに霊がうようよしていても取り立てて気にすることはない。おかしな話かもしれないけれど、見える人間にはそういうものなんだよ。もっとも僕もどんな霊でも見えるってわけじゃない。さすがにその辺を漂っている全ての浮遊霊までは見えないさ。そこまで見えたら僕は気が変になってしまうよ。霊も気を放っていてね。強い霊気を放っているものに限って見える程度だよ。その程度の能力だ。それから強い霊気を放っていなくてもきっかけがあれば見えやすいね。例えば、そうだな。よく木の木目や壁のシミが人の顔に見えることってないかな？古い家に行って天井を見上げてみる。何の気なしに見ているのになぜか気になってしまう。それもある一箇所が気になる。そこにある木目がどうも人の顔に見えて仕方ないんだ。それも苦痛にもだえ苦しむ人の顔だ。そんな経験あるかい？もしあったとしたら君は霊感が強いと思う。もちろんその木目には霊がいるよ。もっともどんなに人に顔に見える木目やシミでも偶然そうなったということはよくある話さ。大事なのはその木目やシミが君は気になって仕方がないという場合だ。それは明らかに霊が君に呼びかけている証拠だよ。もちろんこういう話は科学的には証明されてないし、いろいろな意見がある。どれが正しくてどれが間違いかは結局のところ誰も言い当てられないものさ。自分が見えれば誰が何と言おうとそれが現実だ。僕は少なくともそう思っているよ。で、天井の木目や壁のシミに霊が潜んでいる話、君は興味を持ってくれたかな？当然のことながらこの学校にもそういうものがあるんだよね。偶然人の顔に見えるんじゃなくて本当に霊がいるために人の顔に見えてしまうシミ。君は気づかなかったかい？君霊感が強そうなのにな。もっと普段から気を張っているといいよ。そうすれば君なら感じ取れると思うから。うちの学校にある霊のシミの話だけど結構あるんだよね、何箇所も。特に旧校舎に多かったりするんだな。床板に奇妙な形で残っている木目、壁に押し付けられたようにくっきりと染みついたシミ、あれらの中にはかなりの霊が混じっているよ。あまり邪悪なものは感じられないけれど、でもね、一番はっきりと強く感じられるのは実は新校舎にあるんだよ。知ってるかな？1階の東側にある女子トイレ、あそこなんだ。あのトイレの中に薄汚れた黒っぽいシミがあるんだよ。あれは誰が見ても人の顔だってわかるな。なんで僕が女子トイレのことを知ってるかって？僕は別に変態じゃないよ。女子トイレに一人でこそこそ忍び込んだりしないさ。僕に霊感があるっていうのを知ってクラスの女子が相談に来たんだよ。あのトイレの一番窓側の個室に入るとなんだか寒気がするって。
その個室のドアの横にその人の顔の形をした黒っぽいシミがあるんだ。何か悪い霊がいるかもしれないから調べてほしいって頼まれた。もちろん先生にそんなこと相談しても相手にしてくれないし、トイレを調べたいって話をしても許してくれるわけがない。だから結局は忍び込んだんだけれど、だからって一人でじゃないよ。もちろん何人もの女子が一緒についてきてくれたわけだし、放課後人気のないところを見計らってさっとね。変な話だと思うかもしれないけれど、彼女たちにしてみればそれほど真剣で切羽詰まった問題だったのさ。霊気はね、近づくとなんとなく予兆があるものなんだ。あ、この辺にいるぞってね。強い霊気であればあるほど強く感じる。それが不思議なことに全く感じられないのさ。女子トイレの前に立ってもそんな気配は少しも感じられない。それで僕も今まで気づかなかったんだな。だからこのトイレについているシミは霊なんかじゃないと思った。まして悪い霊なんかじゃねえ。ただ隙間風が何かが吹いて寒気がすると思ったのさ。それを言うと女子のみんなは少しほっとしたようだった。だから僕は女子トイレを調べる必要はないと思った。でも万が一ということもある。不安そうな顔で目を伏せている女子もいたし、君だったらどうする？女子トイレを調べる。女子トイレには入らない。いや、これはね、せっかく女子がさ相談してくれたんだからさ、調べた方がいいよね。だって心配そうにね、うつむいてる目を伏せている子もいるわけでしょ。だからさ、そこはまあね、隙間風かもしれないっていう安心させはするけれども、ちゃんと調べた上で、いや、やっぱり霊なんかなかったよって言った方がさ、いいじゃん。ここはちゃんと調べようぜ。僕もそうしたよ。やっぱり泣きそうな顔をしている女の子を放っておくわけにはいかないからね。念のため中に入って実際にシミを見てみることになった。正直ドキドキしたよ。もちろんそのシミを見ることにさ、別に女子トイレに入ることにじゃないよ。一応断っておくけど。入って僕は心臓が止まるかと思った。ものすごい霊気だった。他の霊気とは全然質が違うんだよ。周りに霊気を発するんじゃなくて、その場に食べ込んでしまう陰湿な霊気なんだ。何かの怨念がそこに留まっていることは僕にもすぐに分かった。除霊をしないとこのままでは大変なことになる。それでもそんなこと先生に言っても真面目に聞いてはくれないだろう。何か事件が起こるまでは。ねえ、やっぱり何かあるの？僕の不安そうな表情を見て取った女の子が震える声で聞いてきた。僕は何て答えるべきか正直迷ってしまったよ。何もないと答える。このトイレは使わない方がいいと忠告する。先生に報告するべきだという。いや、これ何もないと答えるのはちょっと不誠実だよね。ちゃんと実際にあるわけだからさ、これは何もないはダメだ。嘘つくことになるから、これはダメだよね。で、このトイレは使わない方がいいって忠告するもさ、これもさ、使わない方がいいったってさ、使わざるを得ない時って絶対出るじゃん。他の個室が全部埋まってるさ、ここだけしか空いてないとかね。でももうやばい、ここだけしか空いてないんだけど、でももう私我慢できない、もうやばいみたいになったらさ、使わざるを得ないじゃん。その時に怖いよね。その時に怖い、やばい、使っちゃったみたいになるから、変にね、怖がらせることになっちゃうから、ここはやっぱ先生に報告するのがいいと思いますよ。先生に話した方がいいな。相手にしてくれるかどうかわからないけれど、このままでは危険だと思う。多分先生に話しても解決しないだろう。それでも話さないよりはマシだ。僕はそう思ったんだ。女の子たちは僕の言葉を聞いて何やらひそひそと話し合っていた。きっと彼女たちもそれが無駄な努力であることは分かっていたんだろうな。僕たちは職員室に行った。行ったはいいけれど、誰に話をすればいいのかわからない。その時職員室には4人の先生が残っていたのさ。誰に話そうか。生活指導の飛田先生、進路指導の足村先生、体育の若月先生、数学の米山先生。いやー、これどこにするかだな。これでもね、生活指導か進路指導か体育か数学。いやー、どう思う？これ体育だったらさ、なんか熱血な体育教師って感じがしない？相談したらさ、何？そんなことがあるのか？それは大変だ。俺に任せとけみたいな。俺が調べてやる。俺に任せとけみたいな感じで、もう熱血教師が解決してくれるんだ。体育の先生にしようぜ。僕たちは若月先生に相談しようとした。ところが先生は居眠りしてて全然起きてくれないんだ。寝言まで言っちゃってさ。しょうがないから他の先生に話そうと思ったんだよ。生活指導の日出せダメだもんこれダメだった。寝てんの？しかももう一回選べるじゃん。ちょっともう一回選択肢選べる。もう一回やってみていい？もう一回やってみよう。僕たちはもう一回だけ若月先生に相談してみようと思った。でもやっぱり起きてくれないんだよ。疲れてるのかもしれないけど、あそこまで熟睡しなくてもって感じだったな。やっぱり他の先生に話した方がいいんじゃないかな。ダメだ、何もないじゃん。体育の先生寝てるだけかよ。寝るなよこんなところでそうなると生活指導か進路指導か数学か。
数学はさ、なんか理論的な感じでさ、頭が硬くてさ、いや、そんなことあるわけない、現実的にありえないみたいなさ、なんか頭が硬い先生で話にならないみたいなさ、そんな感じのイメージじゃない。で、進路指導は、なんか、進路指導でもないよね。なんか違うよね。相談するのに進路指導とか絶対関係ないじゃん。でも生活指導か、生活指導が一番いいんじゃない？生活指導は、なんか、ね、その普段の生活のさ、なんか悩みというかさっていう感じだから一番相談するのに適してる感じするよね、生活指導の先生。じゃあこれにしましょう。生活指導の日田先生。僕たちは迷った末、生活指導の日田先生に相談をすることにした。話をすることにした。日田先生は厳しいけれど僕たちの生徒の話を真剣に聞いてくれる女の先生だ。君は知らないだろうけどね、僕はトイレのシミから邪悪な霊気を感じるから早く何とかした方がいいと正直に話したんだ。何わけのわからないこと言ってんの。そんなバカなこと言ってないで早く家に帰りなさい。それが先生の答えだった。思っていた通りの答えだったよ。まあ笑われないだけマシだったけれどね。すいませんでした。僕たちはそう言うしかなかった。所詮先生を当てにしたのが間違いだったんだ。僕たちの手で何とかしなければならない。ちょっと待ちなさい。職員室から立ち去ろうとする僕たちをどういうわけか日田先生は呼び止めた。なんだか思い詰めたような顔をしていたよ。逆に不思議だったのは僕たちの方だ。ちょっといいかしら、こっちで待っててくれる？そう言うと日田先生は僕たちを生徒指導室に案内してくれた。初めて入る場所だった。僕は真面目だからそういう場所には縁がなかったからね。本当さ、笑わないでくれよ。僕たちは何が起こったのかちょっとだけ心配になった。まさかこんなことで親が呼び出されるとか厳しく注意されるなんて思いたくなかった。それでも日田先生のあの深刻そうな表情は何かただごとじゃないものをみんな感じていた。僕は数人の女子に囲まれて様子を見守った。みんな今にも泣き出しそうな顔をしている。きっと日田先生が怖いんだ。こんな時男である僕が元気づけてあげなければいけない。それが男の役目だろ。何か楽しい話でもしようかと思った時、ドアが開いて日田先生が入ってきたんだ。手にはタオルを持っていた。そのタオルで何かを包んでいた。それを机の上に置くとゴトッという音がしたから、かなり重いものがあのタイルの中に包まれているんだろう。日田先生は椅子に座ってからもそのタオルの上に手を置いたまま離そうとしなかった。よほど大事なものが包まれていたに違いない。先生はみんなの顔を見回すと話しにくそうに一つの話をしてくれたんだ。それは今から20年ほど前のことだったらしい。その時からあのトイレにシミはあったそうだ。その頃も学校にいじめはあってね。西条陽子とかいう生徒はいじめっ子グループのリーダーだったんだ。彼女たちはいつも気の弱そうな子をトイレに連れ込んでは生意気だの、話し方がなっていないだの、いろいろと責め寄ったんだ。何度注意してもその子の態度が収まらないとへりくつをつけてはいじめたんだ。いじめっ子なんて理由はどうでもいいのさ。ただ気に食わないやつを気晴らしにいじめるだけだからね。そしてある日、西条は一人の女の子をトイレの壁のあのシミのあるところに連れて行って顔を押し付けたのさ。そしてこう言った。このシミを舐めな。このシミをきれいにするまで帰るな。顔を押し付けたんだったらさ、あれじゃない、舐めなじゃない。この顔を押し付けてんのにきれいにするまで帰るなっていうのはなんかちょっと、ね、違うよね。それ顔を押し付けてんだったら舐めなにしようか。このシミを舐めな。ひどいことをするものさ。西条はその女の子にあの壁のシミを舐めさせたのさ。女の子はもちろん嫌がった。それでも言うことを聞かないと後が怖いからね。彼女は泣きながら言われた通りにしたよ。きったねこいつ、トイレの壁なんか舐めやがんな。このシミってなんかお前の顔に似てるよね。あははは。西条はそんなことをさせておきながらそう言ってその子のことを笑ったのさ。その次の日からだった。西条が学校に来なくなったんだ。そして1週間が過ぎ、1ヶ月が過ぎ、西条は学校を辞めてしまったんだよ。何でも大病を患って入院しているということだった。その頃から西条をリーダーとしたいじめっ子グループはめっきりおとなしくなってしまったんだ。何でも仲間の一人が西条の見舞いに行ったら彼女の顔一面にひどいシミができていたんだってさ。そのシミはあのトイレにあったシミにそっくりだったらしい。西条の顔のシミはどんなに治療をしても消えず、それからは誰とも会いたがらなくなってそれっきり消息不明になったそうだ。家族も遠くへ引っ越していったらしい。みんなあのトイレのシミの呪いだと噂し合った。西条には災難だったかもしれないけれど自業自得だよな。それからしばらくの間はいじめもなくなったそうだし、日田先生はそう話してくれた。話している間中伏し目がちだった。そして話し終わると長いため息を付け加えたんだ。
だからあのトイレのシミは悪い例じゃないの。いじめられている子たちを助けてくれるいい例なのよ。もしあのシミに何かしようとしたらきっと呪われるわ。みんなが何もしなければ別に害はないわ。だからあのままそっとしておいてくれる？飛田先生はみんなに返答を求めたんだ。なんて答えればいいんだろう。そっとしておく、除霊すべきだ。いやー、ここはでもそっとしておいてもダメだろう。なんかいい例っつったってさ、いい例なわけないよね。そんななんか悪霊というか呪いみたいなことしてさ、絶対何かしら事件起きるよ、そっとしといたら。だからここはね、やっぱさっき細田も言ってたけどさ、除霊した方がいいっつってね、言ってたけれど、ここは除霊すべきだと思いますよ。除霊すべきだ。でも僕にはあれがいい例だとは思えません。何か悪いことが起きる前に除霊した方がいいですよ。その瞬間、飛田先生の表情が変わった。眉をつり上げ、唇を噛んで血走った目で僕を見つめてる。能面の般若って知ってるかい？邪念に支配されて鬼とかした女の面なんだって。飛田先生の顔はあれにそっくりだったよ。自慢じゃないけど僕はそんなに気が強い方じゃないからね。震え上がったよ。恥ずかしいけど女子と一緒じゃなかったらその時点で逃げ出したかもしれない。でも飛田先生はふっとうつむいた。そう、分かってもらえなくて残念だわ。取りつかれたような異様な目の光も消えていたよ。がっくりと肩を落とした飛田先生は僕たちと同年代の少女に戻ったみたいに見えた。除霊するのならせめて私の手で成仏してほしいって思いを込めて除霊してあげたいわ。飛田先生は正義感が強いからそんな気持ちになってしまったんだろうな。先生は僕を見て力なく笑った。細田君は霊に詳しいようね。先生にどうすればいいか教えてくれる？もちろん僕に除霊の知識なんてない。でも寂しそうな先生を見ていたらなんだか悪いことをしているような気になってさ。僕ができることならありがとう。先生はなんだかほっとしたように見えた。女子を先に返して僕は先生と向かい合って座った。さてどうしようか。西条の話をもっと詳しく聞く。シミの正体について聞く。いやちょっと西条の話もうちょっと詳しく聞いてみたいよね。あれからどうなったのか消息不明っつったってさ、なんかその続報があるのかないのかちょっと聞いてみようか。西条って人がどうなったのかは全然わからないんですか？僕の問いに飛田先生はニヤッと笑った。知るものですか？どっかでのたれ死にでもしてると嬉しいけど。僕は唖然とした。飛田先生はまるで人が変わって見えた。スイッチを入れ替えたみたいにね。僕が何も言わないでいると先生はふらっと立ち上がった。シミを舐めさせられた女の子はね、私なの。まだ学生だった頃の私。そう言いながら先生はタオルの包みを取り上げた。中から出てきたのはよく切れそうな包丁だったよ。それでもまだ僕は何が起きているのかわからなかったんだ。だって相手は先生なんだよ。でもその飛田先生は包丁を僕に向けた。西条の顔のシミは私の呪いだったのよ。あのシミを舐めてから人を呪う不思議な力が芽生えたのね。恐ろしいことを先生は実に淡々と喋っていたよ。よく知ってる先生のはずなのにまるで初めて会った人みたいだった。それから私は醜い相手を呪ってきたわ。私に呪われた者はきっと病気になったり怪我をしたりした。だから私はあのシミをなくすわけにはいかないのよ。包丁がヒュッと僕の腕をかすめた。痛いというより熱いって感じだったな。僕はドアに飛びついたよ。でも開かないんだ。鍵をかけたのよ、おバカさん。私からあのシミを取り上げようとするやつは誰でも殺してやる。飛田先生の顔はまた般若になっていたよ。さあ覚悟しなさい。先生が包丁を振りかざした。人間とは思えない形相の飛田先生が僕に向かって突っ込んでくる。僕はギュッと目をつぶってかがみ込んだ。背中にドンと強い衝撃。ガシャンという音はきっと僕の人生が終わった音。僕が死んだんだ。さようなら父さん母さん。それからはっと気がついた。僕は死んでなんかいないってことにね。恐る恐る目を開けた僕の前に力なく垂れ下がったスカート姿の下半身があった。上へと視線をたどると上半身はドアのガラスをぶち破って飛び出しているんだよ。ポタポタと生温かい血が僕の顔に落ちてくる。覗き込んでも恨めしそうな飛田先生は白目を向いたまま動かない。ガラスの破片で頸動脈を切ってしまったんだって。それからが大変だったよ。僕は腰が抜けちゃって宿直の先生が見つけてくれるまで飛田先生の死体と二人っきりだったんだから。飛田先生は結局ノイローゼってことになったらしいよ。真面目な人だったしね。あのシミがどうなったかって、実はまだ同じ場所にあるのさ。最近はシミに近づくと女の泣き声が聞こえるなんて新しい噂までできたみたいだよ。その声が飛田先生に似てるって人もいるけどね。
女子トイレの中なんてもうごめんだよ。僕の話はこれで終わりだよ。さあ、次は誰だい？はい、細田の話2話目終了しました。はい、というわけでセーブしましょう。セーブする。はい、セーブしてもよろしいですかと。はい、セーブする。セーブしました。はい、というわけで、はい、2話目、細田智春の話終了しました。いや、今回の話もね、めちゃくちゃ怖かったわ。怖いな。前回1週目の時の細田の話も怖かったしね、今回も怖いね。基本的にね、細田毎回トイレの話ばっかりするけれどさ、侮れないですね。トイレの話だからっつって侮れないよ。質が高いというか怖い。まあ、特にさ、今回やばかったじゃん。飛田先生の表情のグラフィック。あれめっちゃ怖いわ。なんか般若のようなね、顔になって包丁を振りかざして襲ってくるっていうやつ。めちゃくちゃ怖いね、あれ。あんな顔で包丁持ってるさ、先生が襲ってきたらマジで怖いよな。もう想像するだけでね、びっくりですね。いやー、怖い怖い。で、しかもトイレの市民がね、トイレの市民に呪われてみたいな、悪霊みたいなね、やつでしたけれども。いやー、恐ろしいな。いやー、トイレ系の話結構怖いですね。いやー、いいですね。まあでもそんな感じでしたね。はい、今回はトイレの話でしたということで、はい、じゃあ次回は3話目やっていきましょうね。次回シャープ10かな。次回シャープ10では、3話目やっていきますが、はい、誰をやるのか。新藤誠、新井庄司と岩下明美、福沢玲子。はい、こちらのね、4名が残ってますけれどもね。はい、こちらの4名の誰かの、3話目やっていこうと思います。次回でね、シャープ10でね。はい、というわけで、今回の学校だった話シャープ9は以上で終了です。はい、というわけで、はい、ご視聴いただきありがとうございました。この動画がいいんだと思ったら高評価よろしくお願いします。このチャンネルでは今後もいろいろなレトロゲームの魅力を皆様にお届けしていきますので、更新を見逃さないようチャンネル登録お願いします。はい、それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。チャンネル登録よろしくね。チャンネル登録よろしくね。チャンネル登録よろしくね。チャンネル登録し